皆さんおはようございます。タンピングアップジャパン公認デモンストレーターの上原土さとみです。はい、あれあれ、いつもと声が違うぞって思ってる方多いんじゃないでしょうか。実はですね、まあ、ブログにも書いてあるんですけれども、風邪ひいちゃったんです。それもですね、喉にだけ来る、あの熱とか出ないんですけど、喉だけに、喉と声に来るね、風邪で、咳がね、もうすごい出だすと止まらないんですよ。これでもね、まだ良くなった方なんですよ。もしね、このあの Facebook ライブを初めてご覧になった方、ウェラードはね、普段こういう声じゃないんです。ちょっとまああのこんなようなもんなんですけれども、もうちょっとマシな声でございますということで、久しぶりの突撃ライブで、またちょっと喉が痒くなって咳が出そうになったら、あのお茶をねいただきますので、はい、途中で空欄のあの空白とかサイレントの時があったら、お茶飲んでるんだなと思ってください。はい、今日からですね、10月1日ですよね。で、実はですね、あ、おはようございます。声変でしょ今日。こんな声になってるんですよ今。咳はねだいぶ収まったんですけれども、はい、今日から10月ということで、実はですね、本当は今日のライブは10月のお買い物プレゼントの内容をご紹介する予定だったんですよ。あとは時間がねそんなに長くかからなければ、こちらをささっとご紹介したいと思いますが、ブログにはあの細かくね、あの写真が載ってますので、ブログの方を確認していただいたらいいと思います。で、急遽ですね、内容を変えたのは、はい、今日からたった1週間だけの限定アイテムフラッシュセールというのがあるんですね。で、まあ1週間だけですし、限定アイテムなので、あのまあできるだけ実物をねお見せして、これとこれがあの 10% オフになってますよっていうのをね、ちょっと急遽ご紹介することにしました。これはワールドカードメイキングデーといって、通常10月の最初にですね、まあ、あのカードメイキングをね楽しみましょうっていう、まあクラフト界でのあの特別な日っていう感じで、これ全世界でやってるんですよ。で、もうどうですかね、5年目ぐらいになりますかね。あ、ありがとうございます。そうなんです、こんな声なんです。で、で、ですね、そのカードワールドカードメイキングデーをあの祝って、で1週間だけね、まあ、カードメイキングの基本ツール、もうペーパーですね、基本中の基本、ベースになるカードなんかが、10% 割引になるっていうもので、今日からスタートして今週の日曜日、7日の日曜日で終了という感じになるんですね。うん、はい、時々お茶を飲まないとですね、また喉がね痒くなってくるんですよ。ということで、カタログを見ながら、最初からね 10% 割引になるものをご紹介していきたいと思います。まず最初7ページ要はですね、まとめて言うと、通年カタログの方にあの何セットかカードキット出てますよね。嬉しいことに、このカードキット3つとも全部 10% 割引です。ね、カードキットって初心者の方にあのとってもね、あの使いやすいので、もちろん初心者じゃなくってもね、あの結構いろいろ遊べて面白いんですけれども、これからねカードをね初めて作るっていう方なんかにはね、どうなんでしょう、こういったキットになっていて、全部ブロックやインクがね、インクスポット、それからエンベリッシュメントが全部キットになっているものがとっても使いやすいと思うんですね。で、これね、ご自身で使うだけじゃなくって、お友達でちょっとクラフト好きな感じの方がいたら、クリスマスプレゼントとかお誕生日プレゼントということで、今のうちにですね、ちょっとね 10% 割引の間にねゲットしとくといいんじゃないかなと思うんですね。例えばサンキューっていうのはもう本当に普段ね、あのまだこれからカードをね作るのやったことないんですっていう方でもよく使いますよね、お礼状ということで。で、こちらカードキットソフト繊維、これなんかもサンキューもあるし、ハッピーバースデーも入ってるし、コングラチュレーションも入ってるしということで、本当にオールオケージョンですよね。で、もう一つロッツオブハッピーカードキット、これもオールオケージョンなんですが、こちらに関しては私あの私のオンラインストアからこちらの
ロッツオブハッピーカードキットを出していただくと、オンラインクラスもね、受けれるんですね。で、こちら10%割引になると、1週間の間ですね、10%割引になると、税抜き価格4,527円なので、これプラス、あと500円ほど足していただくとですね、ロッツオブハッピーカードキットのオンラインクラス、プラス、10月のオンラインクラスもね、両方受けられるので、とってもお得になっています。なので、こちらもね、これからちょっとカードメイキング始めてみようかなって、ブロックとかまだないしっていう方でも大丈夫。全部込み込みになっていますよ。ということで、カタログのですね、7ページ、8ページ、9ページのカードメイキングキット、全部10%割引となります。はい。次がですね、なんと、スタンプセットで10%割引になるものがあって、はい、カタログ24ページのアランザコーナー、こちらのスタンプセットなんですね。で、カタログの見本を見ていただくとわかるように、このセットだけでこんな風に可愛いね、カードもできちゃいますし、ここ、ハローゼアってなってますよね。ハローゼア。これをですね、It's your day に変えていただいて、ちょっとこんなね、パーティーハットなんかをつけると、要はこれ、お誕生日のカードにもできるんですね。さらに、はい、これもすでにご紹介してるんですが、スタンバレータスを使って、ちょっとテンプレートを作ると、こんなね、メダリオン、模様が、このセットからできるんですよ。こちらはね、文字をこんな風にボーダーみたいに4回押してみたんですけれども、スタンパレータスといえば、今日からスタンパレータスの付属品のアクセサリー、まあ付属品のアクセサリーでですね、付属品新発売になるものがありますよね。と思ったら、ちょっとやっぱりついでにご紹介しちゃおうと思いました。今回新発売のモデル、新しいのはこのグリッドペーパーです。スタンパレータスのね、付属品として。これも便利なので、今日から発売になってます。そして、すでにブログの方でも言ってますけれども、クッションですね。クッションも別売り。このマットもね、別売りになってこれからスタートするので、私ね、2枚持ってるんですよ。1枚買って。これ2枚にしとくと、本当にね、高さがちょうどよくって、このコーナーもね、バッチリ綺麗に押せるんで、このワールドカードメイキングデーを機会に、今週ですね、このスタンプセットを10%割引でゲットして、まあ、スタンプレータス持ってない方はスタンプレータスも、もう持ってる方は、このスタンプセット10%割引&スタンプレータスのミニグリッドペーパー、そしてクッションマットね、フォームマットもう1枚余分にっていう形でゲットしておくと、すごくお得じゃないでしょうか。はい。ということで、次もう1個スタンプセットがね、10%割引になるのが、後ろの方で95ページです。で、すべてチラシはか、ブログからですね、ダウンロードできるようにしときますので、後ほど見てみてください。はい。こちら、レディートゥレイヤー。これもほら、ね、スタンパレータスと一緒に使うのがとっても便利なね。これこれこれ、スタンパレータスと一緒にね、使ってこその、レイヤリング、完璧レイヤーのスタンプセットとなります。なので、スタンパレータス同時ゲットで、これ10%割引で、その分スタンパレータスゲットして、さらにアクセサリーのグリッドペーパー、もうすでに持ってる方は、アクセサリーのグリッドペーパー、そして1枚マットを余分にっていう風にしとくと、とってもお得にゲットできちゃうと思います。失礼しました。時々ね、喉を潤さないとね、咳がまたガンガンガンって出始めるんですよ。咳出るとね、もう止まらなくなっちゃうんですね。はい。この後はですね、ベーシックな製品ということで、これ、いつ使っても、腐らないって言って変ですけれども、買いだめしとくととっても便利なっていうものがね、10%割引になっています。
特にこのワールドカードメイキングデーというのは、もうこれを機会にね、新しくカードメイキング始めましょうよっていう意味もあるので、何が一番必要か、やっぱりペーパーですよね。カード作るのに、ペーパーまずないとダメです。ってことで、今回ですね、12インチなんですが、12インチのベリーバニラ、そしてウィスパーホワイト、両方ともが10%割引になっています。で、これ、12インチでも A4 でもね、全く同じでサイズが違うだけなんですね。なので、12インチを買っておいて、カットすればね、いいので、両方の目的をね、達成できるので、12インチいいと思いますよ。その次は、あと、ノートカードなんですよ。一応ですね、ノートカード。はい、ノートカードの中でもいろいろサイズがあるんですが、今回割引になっているのが、はい、このエンベロープ付きの通常ノートカード、エンベロープ、バニラ、そして、ここに入ってなかった、あれ、これかな、中でいろいろバラになってるので、今一瞬混乱しました。はい、こちらが同じくノートカードのウィスパーホワイト、ベリーバニラ、それからウィスパーホワイト、両方ともが10%割引です。さらに、ノートカードの、ナローノートカードですね。このミニなタイプね。そして、この封筒が丸くなってて可愛いっていう感じで、このナローなミニカードっていうのは、このロッツオブハッピーカードキットの、1個のサイズ、ちょっと似たようなサイズがあるんですよね。その封筒にもね、はい、確かね、入ったサイズで、そのあたりは、ロッツオブハッピーカードキットの、これです、これです。はい。これですね。かわいいでしょう。これ、ちょっとだけ、はい、サイズが大きいんですけれども、これの、はい、封筒には、にもギリギリ入るし、さらに、このロッツオブハッピーカードキットの、要はこのタイプね、このタイプのカードの封筒に、このナローカードは、はい、ちゃんと入ります。なので、これ両方とも10%オフになっているものなので、両方を組み合わせてね、楽しく使うことができますよ。はい。こちらノートカード、さらにノートカードはもう1セット ディライトフリーディライテッド、違った、ディライトフリーディライテッドじゃなくて、ディライトフリーディーテルドの、ノートカード、ほら、ノートカード自体にこんな風に模様がというかね、グラデーション模様が入っているカードでしたね。もう私ね、全部、ところどころ使っちゃってるので、全パターンが残ってるわけではないかなと思ったけど、なんとなく1枚は残ってるか。はい。こんな感じで。なんとなく残ってました。はい。こんな形ですね。リッチラズベリーと、それから、ミントマカロンのこのベースですね。こっち、違った。すいません。ブラックベリーブリスです。ブラックベリーブリスと、それからミントマカロンのこんな風にね、地模様が入った、ノートカード、そしてエンベロープのセットです。これ、ベリーバニラっていう感じですね。で、これに関しては、実はサイズは、はい、ベリーバニラとかウィスパーホワイトのノートカードと全く同じサイズなんですね。なので、封筒もこれちょっと余ったら、こちらのね、ベリーバニラの方に使っていただいてもいいですし、ウィスパーホワイトの方に使ってもいいですし、他のね、12インチから、カットしていただいて、これに合うようなカードベースを作っていただいても、使い切っていただくことができると思います。さらに、この後は、はい、定番の 接着剤も、これはですね、接着剤はね、買いだめしといてもいいでしょう。絶対使っちゃうので、
とっても嬉しい。3種の神器じゃなくて4種類ですが、がね、10%オフになってます。もう私絶対切らさないですね。スタンピンディメンショナル、そしてミニ。両方とも10%オフなのでとっても嬉しい。もう買いだめしましょう、今回ガンガンと。さらに、ティア&テープ。これもね、本当に強くって、ちょっぴりしか必要じゃないので、ダブルサイドテープだから箱物作るのにすごく便利なんですね。でも、ね、なんてでしょう、バンバン使わなくても大丈夫なので、すごく持つんですが、やっぱりね、この域にね、もう1セットぐらいね、ちょっとキープしておきたいですね。そして、ディメンショナルといえば、フォームアドヒーシブストリップ、シェイカーカードを作るのにはとっても便利ですし、そうじゃなくってもちょっとね、スタンピンディメンショナルよりも厚いんですね、厚さがね。なので高めにしたい時、スタンピンディメンショナルを二重にしてね、使うような時は、逆にこのフォームアドヒーシブだけを1枚ポンって貼っておけば、これもカットできますし、隅から隅まで使えるんですよ、ここも。なので、使い切るとね、全くなくなります、バッキングシート以外は。ということで、全部使っていただけますのでね、普通のディメンショナルを使う時に、ちょっと高さをね、調整したかったら、使えるとっても便利なフォームアドヒーシブです。これ、なんて言うでしょう、紐状になっているので、細くってね、結構ほら、こうやってカーブの部分もね、貼れるんですよ、綺麗に。なので、円形の、シェイカーカードを作るときなんかも、実はとっても便利です。なので、10%割引なので、この域にガンガン買いだめしておいてくださいっていう感じです。ということで、今ご紹介したのが、ワールドカードメイキングデーということで、1週間だけの10%割引商品でした。そして、ブログにはですね、10月のお買い物プレゼントをね、各いくらの金額でこういうものがっていうのがね、入ってる、写真付きで出ているので、そちらをね、見ていただくといいんですけれども、ちょっと簡単に、まだ時間があるので、ババンとご紹介していきましょうか。これがこれと言っちゃなくて、フルセットでご紹介していきたいと思います。キット1はですね、ハロウィンのね、ペーパー。で、10月いっぱいなので、もしかしたらこれ、全部ですね、在庫限りということで、プレゼント用に私がキープしている、在庫がなくなり次第、1、2のキット両方と、まあ、2は多分クリスマスなので続けると思うんですが、これに関しては在庫があり次第ということで、このハロウィンペーパー、3131×6、3131×6、けるって何でしょう。やっぱね、ちょっと風邪なんでね、おかしいんですよ、いつもよりも。いつもおかしいですけど、今日は特におかしいんですよ、言ってることが。3131が6枚入ってます。そして、ですね、これフルキットなのでね、各5000円が、5000円がこれで、1万円がこれでっていうのは、ブログの方を見ておいてください。はい。もう1種類、カントリーレーン、これ9月のお買い物プレゼントのキット2として、とってでも評判でした。これも入ってます。そしてこれね、エンボスフォルダーなんですよね。ウッドのね、これもちょっとお試しということで、ミニカードにね、こんな風にしましたよ。もう一個ミニカード入っていますよ。はい。あとはエンベリッシュメントもですね、細かいのいっぱいあるんです。はい。バーラップリボンとか、オーガンジーリボンとか、はい。ホイール、ブラックフォイルでカットした、クモの巣ちゃん。そして、この細いのはですね、いずれも、このミニカードをね、カットするときに、ちょっと端がこういうふうに出るんですね。なので、ベルトとしてこんなふうに使っていただけるので、まあ、端切れを一緒に入れてるということなんです。はい。そして、パンチアウトしたもの。これはカード、キットですね。これ、クリスマスの、ボックス、ティンボックスの中に入っているパンチなので、それを買わないとゲットできないパンチなので、ちょっとお試しをね、していただけたら嬉しいです。はい。そして、これもで、ね、パンチが結構ね、これ入ってるんですね。これリーフパンチで、ちょっと秋の葉っぱ。そして、キャットパンチで抜いたものも入れました。
ハロウィンということで、あとはスターバーストに、はい、サークルパンチでこんな風にラベルを作っていただけるようにということです。これはフルキットの内容なんですが、各段階でそれぞれどれにどれが入ってるかっていうのはブログの方で確認しておいてください。はい。そして、クリスマス、サンタズワークショップお試しキットの方にはですね、はい。いろいろね、新しいの入ってますよ。もちろん、サンタズワークショップのペーパー。これ、3インチ3インチなので、こういうところね、ちょっと実際は、サンタがカットできるよとか、こういうの、切れちゃってるんですけども、これあくまでサンプルということなので、どの部分が、お手元に来るかはお楽しみということでございます。要はね、これ、すごく付録加工してあるんで、それをね、ちょっと実際触ってね、体験していただきたいんですよね。はい、こんな感じ。これなんかはもうこのままミニカードとして使っていただきますよね。裏はすべてこんな風に全体模様になっているので、表でね、キャラクターがカットされていたとしても、裏は完璧にこんな風に、全体模様で使っていただきます。ポッピーパレードの、これはですね、これ、ハロウィンの、に入っているこのミニカードとは実は、はい、ちょっとサイズが違うんですよ。サンタの方はですね、スイートのカードストックが12インチになってるんで、12インチのカードストックを4インチの正方形にカットしたものをポッピーパレード、そしてガーデングリーンということになっています。同じミニカードでも若干ちょっとサイズが違うんですね。で、こちらもですね、カット余りができるので、はい、これ確か1インチで4インチの幅だったと思いますけど、橋渡し、ね、こちらも2色。で、あとはペーパーがですね、これも9月いっぱいで、無料ゲットが終わってしまった打診画論なんですが、私の手元にね、結構まだ残ってるんですよ。いっぱいもらっちゃったんで。なので、皆さんで、ね、ぜひ使っていただきたいので、これも、まだ3枚つけています。そして、アクセサリー関係。これ結構モリモリなんですね。このキットね、アクセサリーね。はい。サンタズワークショップの、ダイカットした、ちょっとここにちっちゃいのが、シルバーフォイルでカットした、スノーフレークでしょうか。まあ、スノーとして使わなくっても、これ、こうやって重ねていくとね、お花に見えてくるんですよね。なので、ちょっとデイジー的な感じで、お花としてね、黄色いカードストックなんかで使っていただくと、お花も作れます。そして、はい、これですね、ちっちゃい、この辺どこから出てるかっていうのは、もうブログじゃなかった、カードじゃなかった、もうね、ほら、おかしいでしょ、言ってることが 風邪薬のせいだと思ってください カタログ、ホリデーカタログのこれです。これ自体は通年カタログでも載っているラインストーンレッドなんですが、これをですね、こんなに、試していただけますし、あとはここ、エナメルシェイプサンタズワークショップ。これですね、いろんな形があるんですよ。なので、全部をね、お試ししていただくわけにはいかないので、この中で、だいたい皆さん分量が同じぐらいになるように、このキットは、このドットの部分が入ってるんですけども、他のシェイプで他の個数で来るという可能性もあります。ですか？そして、あと、これはですね、通年カタログからの、ミニセクインなんですけれども、2種類ね、あるんですね、これ。ブラックとか、メタリックのものと、それから、なんだろう、ちょっとポップな感じのカラーが、2種類とも全部ちょっとずつお付けしてます。クリスマスキットなので、ちょっと華やかにいろいろこういうのをつけていただくと面白いなと思いました。そして、ブラックと、それからガーデングリーンの、スターバーストパンチ。で、サークルパンチ。こちらのキットのサークルは、ハロウィンの時のサークルよりも大きいサークルになってます。で、プリティレベルサークル。そして、このベーカーズトワインですね。これですね、なんと、はい、80センチ入ってるんですよ。約80センチということで、81とか79ってことあるかもしれませんが、約80センチ、ベーカーズトワインが入ってます。そして、ポッピーパレードの、リボンですね、20センチ入ってます。そして、こちらですね、これちょっと、このカード、
こちらはね、10%オフの対象にはなってないんですけれども、ホリデーカタログの中の、これシルバーとゴールドと両方あるんですが、意外に見落とされてるんですよ、これ。ここにある存在を。こちらのね、カタログの方にはシルバーが載ってるので、はい、ゴールドの方を、お試ししていただけるように。はい。これですね。お付けしました。サイズはですね、先ほどご紹介した、ノートカードとは、サイズがね、違うんですね。これね。はい。ノートカードはね、このサイズ。ほら、ノートカードよりもでかいんですよ。これ。で、ノートカードよりもでかいんですが、メモリーズ&モアに、でかいラージのカードありましたよね。あれ？ありましたよね？と言ってすぐに手元にないのがウェラーダの特徴ですって感じで。あれあれあれ。あ、これだ。はい。これがですね、メモリーズ&モアのでかいサイズのカード、ノートカード。はい。それよりも、はい。ちょっとだけ高さが幅が、まあ、ほぼ同じですかね。で、長さが短いという感じで、これまで通年カタログで出されているノートカード&エンベロープよりもとは全く違うサイズということになっていますね。ちょっとお試しいただきたいと思います。で、今ご紹介したのは両方ともフルキットなので、お買い物金額によって入ってくる内容は変わりますよ。そのあたりはブログの方をぜひ確認して認識しておいてください。そして、リワードプレゼントシェアクラブのね、コードも最新版にブログには直しておきますので、ぜひそちらを確認して正しく使ってくださいね。ということで、本日から1週間だけのワールドカードメイキングデーの10%オフの品物のご紹介をいたしました。Thanks for watching! Happy card making!